夢を描く挑戦者たち。数多くの部品が搭載され、小型高機能化が進む電子機器の進化には、現在日本が世界シェアナンバーワンを誇る水晶デバイスが欠かせません。これがその中の一つ、米粒よりも小さな水晶振動子です。山形県にある工場、2017年、京セラが開発に成功したのが、世界最小クラスの超小型水晶振動子 CX1008 です。水晶振動子は電気を流すと規則正しく振動する水晶の特性を利用しています。電子機器を動作させるための基準となる正確な信号を作り出し、安定した周波数を発信する重要な電子部品です。この透き通った人工水晶を限りなく小さくカットして電気を流すための電極を形成したものが、水晶振動子のキーパーツである水晶素子です。それぞれの電子機器っていうのは年々小型化しております。これに伴いまして、それぞれの求められるその部品に対しても小型化というものが要求されてきております。京セラとしては他社よりも一歩先を行く小型化を目指して進んでまいりました。しかし、これまでの製造方法では小型化において物理的な限界がありました。従来は大きな水晶の結晶からウェハーと呼ばれる板状の水晶を切り出し、小さく切断する機械加工工法でした。しかし、これでは水晶素子を1ミリ角よりも小さくしたり、厚さを均一にすることは極めて困難でした。そのため私どもは半導体技術を用いまして、それを水晶振動子の製法に応用するということを開発で進めました。その実現にはウェハーの厚さを均一に加工することが必要不可欠。そこで開発チームが注目したのは、大阪大学の教授らが研究を進めていたプラズマ CVM 技術。これは大気圧下で発生させたプラズマによって中性ラジカルと化合物を化学反応させて加工する方法です。薄く切り出した水晶ウェハーにプラズマを照射して加工することで、厚さのばらつきをなくします。この技術を量産化に応用できないか、開発チームは果敢にこれに挑戦しました。非常に薄いウェハーを加工するときにもうやっぱり割れてしまうとか、もうそこが一番の悩みでした。プラズマのパワーが強すぎるともう水晶にダメージを与えてしまうので、いかに安定してプラズマを水晶に当てるか、そこが一番のポイントでした。開発チームは1ミリの1000万分の1という高い精度で水晶ウェハーの表面の凹凸を計測する技術と、表面の状態に合わせてプラズマの滞在時間を精密に制御し均一に加工する技術を組み合わせた量産装置を開発。これによりウェハーの厚さのばらつきは1ミリの50万分の1となる2ナノメートル以下に、表面が極めて均一となる水晶ウェハーの製造に成功。これに加え、半導体製造技術を応用した小型水晶素子の独自プロセスを開発。難しいとされていた小型化と高性能化を両立させ、世界最小サイズの水晶振動子の量産化を世界で初めて実現しました。当初は課題が山積しておりましたが、京セラの人工水晶技術、また生産技術力、そしてシミュレーション技術等を総合力として発揮し、開発を成功することができました。今回構築いたしました技術で 5G 基地局、車の自動運転システム、また医療等の分野に対して我々の技術で社会に貢献していきたいというふうに考えております。このメイドインジャパンの技術で未来の暮らしを支えていきます。